ここは浦レッズのクラブハウスです。このカメラを持って僕は潜入していきたいと思います。こうやって上は僕のロッカーなんですけど、めっちゃ綺麗ですね。すごいですよ。あ、大原選手ここは浦レッズのクラブハウスです。このカメラを持って僕は潜入していきたいと思います。イエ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 イ。ロッカーです。ロッカーですこういう感じでいつもみんなリラックスしてます。さっき本当に逃げてきました。こうやって上は僕のロッカーなんですけど、めっちゃ綺麗ですね。こうやってみんなリラックスして音楽かかってコロナ対策バッチリですね。で、ここでみんなちょっとね、洗面でね、やっちゃったり、何を整えたりね、こうお風呂あれ入ってます。ってな感じでロッカーは終わりです。みんなここで準備してきます。で。マッサージルームいろいろこうやって一人ずつ飲んでいきます。トイレです。で、ここはマッサージルームです。そうですね、これ一回一回また体重測らなきゃいかんですよ。ほらこれがめんどくさい作業でね。で、ここでこう巻いてもらったりなんて感じ、はい、こうやってやったりということで、こんな感じになっております。おい、はい、続いてここいつも洗濯してもらってます。お世話になってます。ありがとうございます。助かってます。でこうやってね、プロテインがあって、こうまく見せれないね。これ見せれないけど、ね、一番いらない体脂肪ね。これ言っちゃった、言っちゃったよ、言っちゃった。一番いらないの、そういう体脂肪、そうやってです。で、ここが練習用のみんなのスパイクです。こんな感じで、まあ、僕はこうやってちょっと多めなんですけど水をかけてます。はい、こんな感じですね。ちょっとイカピッチこう行って着替えてこう座ったりね、うん、ここで終わったり行ってこうピッチに行くんですけどもそしてそこに鈴木ザイオン選手がいて、ニエカー選手いて、そして塩田選手もいる。選手じゃないです、すいません。いや、見てください、この芝生がね、こう柔らかくてね、手映ってないわ、柔らかくてこういい芝なんですよ。多分どこのチームよりいい芝かもしれないですね。本当にありがたいことに毎回毎回ああやって手入れしてもらって、明日いいピッチでできるようにしてもらってます。感謝してます。ここはですね、本来今コロナの影響でですね、サポーターの人は見れないんですけども、普通だったらこうやってサポーターの人が練習に見に来てくれて、普通だったらここでこう観察したりしてるんですけどね、コロナの影響があってなかなか難しいですけども、僕たちも SNS 使って頑張ってこう交流していきたいなっていうふうに思ってますけど、なかなか厳しい部分はありますね。本当だったらこうたくさんの人と触れ合いたいんですけども、早くこう収まって話したいなっていうふうには思ってますし、こう選手の素顔っていうのをやっぱ見てもらいたいなっていうふうにも思っていますね。そしてここにはいつもスクールの子たちがこうやってここから見てくれるんですけど、こうやってね見てくれてます。このいつも見てる子たちに何か一言、一言ですか。一言じゃなくても一言だったら、まあこう僕のプレーを見て成長してほしいなっていうふうに思ってます。そしてまたいるんですよ。こうやって練習終わってね、練習終わってこうやって一生懸命ダウンしてます。そうですね、みんな YouTube です。 YouTuber 目指してます僕。チャンネル登録してください。でいつも練習中見てますな、今何時かなって。今何時かなってここで見てます。
で最近ちょっとこれ来てるんですけども、やっぱよくネイマール選手とかやってるように、ここはですね、筋トレルームと、練習前の準備をしてますね。でこう器具があって、僕はいつもここで準備します。こんな感じです。まあいい器具が揃ってると思うんですけどね。でここにこう予定書いてあって、ちょっとオフが少ないね。ちょっとオフ少ない。でこうこうやって練習終わってケアする選手もいます。YouTube です。ナマース、いつも松尾選手、お疲れ様です。 YouTube です。どうでしょうか。印象エグいですね。伝わってきました。でこんな感じでいつもだるい絡みしてます。珍しいのはこれですかね。三分ぐらい持参してきました。これ、こう引っ張るんですよ、こういう、こうやって両手で。ちょっと今疲れちゃうんでできないです。すごいですよ。あ、大原選手大原選手、YouTube です。なんかすごいですね、最近。どうですか、いい感じですか。調子いい感じですか。いい感じです。いいですね。これはチョッキですね。大原選手、ちょっと一緒に行きましょうか。一緒に行きましょう。こういう若手がね、だんだん来て、生意気な若手がいて、俺にも下ができて嬉しいですけどね。この部屋どう思いますか。いや、やっぱ器具もあって最高っすね。これいいっすか。いろんなとこも鍛えれるんで、フィジカル強化ですです。じゃあチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。でですね、このクラブには、あ、お疲れ様です。すいません、 YouTube です。あ、 YouTube です。すいません、練習お疲れ様です。お疲れ様です。どうですか。お疲れ様ですね。ここ上がっていくとですね、リラックスルームっていうのがこのチームにありましてね、それがすごいんですよ。ちょっとリラックスしてください。接触か、接触か。リラックスしてください。ここにこうソファーがあって、こうやってね、ストレッチコードしたり、普段こうやってみんな、くつろいでマスト、そして、ね、こんなとこでなんかしちゃったり、いろんなことしてるね。マッサージ受けて、でですね、もう一個奥に。今こう、ね、ちょっと家に帰れない時とか、ここでこうやってね、僕は寝るんですけど、いつも。この空間がいいんですよ。わかりますか。こうやってここから見たらこうなんですけど、こうやっていつも寝てまーす。よいしょ。でまたここから通電を使います。お疲れ様です。お疲れ様です。ポンポンポン。ポンポンポン。YouTube です。ポンポンポン。YouTube。行きましょう。いいね。いいですね。隊長頼むよ。頑張りますよ。行きましょう。はい、行きましょう。でここは。いつも上がっていくと、でここ行くとですね、ここは事務所の人たちがいますね。お疲れ様です。お疲れ様です。これね、事務所ね。でこうやってご飯行く間にはね、こういうリネンがねあって、こういうのをいつも見てますよ、レッツのために。レッツは何を目指してるのか。そしてね、ここにポスターね。で、ここが食堂と、ご飯を提供してくれてですね、助かってます。ここでいつもこうやってご飯をもらって食べてます。いつもありがとうございます。 YouTube です。で、これがですね、ご飯の今ね。で、こういう感じで今はまあコロナなんで前向きに食べてます。島田選手、お疲れ様です。 YouTube です。お疲れ様です。こうやって食べたりね。いただきます。若いコータはいいやん、ね、こうやってね、外人の人たちもこうやって、YouTube、YouTube、YouTube、 ブラボー YouTube、 ブラボー YouTube、 イエーイ。
食べてます。はい、お前はいいや。誰や。ひどいな。お前はええわ。あ、それ先輩やで。YouTuber。 YouTuber です。 YouTuber。 ちょっとチャンネル登録してほしいんで、ちょっとなんかこうコメントとか欲しいんですけども。いや、チャンネル登録してほしいんですか。撮ってるやつがあんな。いやー、まあそれはちょっとこっちにしてください。そしてこうテラスもあってね。ここでもみんな食べたりしてますね。これがいつも見守ってくれてるんですよね。なんか知らないですけど、袋これがね、いつもありがとうっていう感じでね。そうやって本当にこうやってキーパーさんがいつもやってくれてますし、感謝ですね。やりやすいんで、いつもこうやって帰りを、今日は何しようかなとか考えちゃったり。よし。で、こうやっていつもこうね、よくイメージで通った。で、こうトレーナーのね、人でウェアのあって、2階はスタッフの部屋で、まあ、こうやってね、歴代の人たちがいて、こういうね、雰囲気がある裏列ですから、普通練習終わったらこうやってね、みんなどんぐらい今日の練習きつかったとか。で、まあ僕秋は、みんなはこんな感じでいるんですけど、まあ、一番僕はきついです。一番ね、こうやってね、ちょっかい出したり。お疲れ様です、鈴木選手。今見てましたか、鈴木選手をこうやってみんなのこう水をね、やってるんですよ。こういう背中をやっぱ、そうです、あの俺の背中を見て学んでるからね。若手キャプテンとして、そうだね、今年はしっかりと背中で見せないと。あ、世界のひろきさん。ね、あの裏の YouTube です。密着です。ライブじゃないですよね。密着です。撮る人秋で大丈夫なの。任命されたね。なんか秋、本当大丈夫ですかね、出産祝い。あ、わかりました。おめでとうございます。ありがとうございます。第3週生まれました。3週、ありがとうございます。おめでとうございます。第3週生まれました。可愛がります。はい、僕は可愛がります。秋に合わせない。お疲れ様です。お疲れ様です。ああいう感じでね、先輩も本当に優しいんですよ、皆さん。ということで、クラブハウス内の、案内をここで終了ということで、はい、よろしいでしょうか。はい、十分と楽しめたんじゃないでしょうか、皆さん。それではアディオス。